このイベントは歯科医院の決済代行サービスなどを展開する SCO グループがサッカー J1 セレッソ大阪と共同で開催。子どもたちはサッカーのミニゲームで汗を流した後、正しい歯磨きの方法などを学びました。右側小刻みに動かしてください。噛む面とほっぺた側と磨いてください。SCO グループによると、スポーツをする子どもは他の子どもに比べ、スポーツドリンクや栄養補給ゼリーなど糖分に触れる機会が多く、虫歯になる危険性が高いということです。歯科衛生士は、歯磨きは2分以上するようになど、子どもたちに分かりやすくアドバイスしていました。